4日生まれのあなた、お誕生日おめでとうございます。いやー、思わずジャンピングお花くん出ちゃいました、お花大好きお花くんこと神宮寺志摩です。さあ、8月24日あなたの誕生花は毛糸です。はい、来ました、毛糸ちゃん。このお花はですね、漢字で書くと鳥の頭って書くんですよ。それで毛糸って読むんですけど、これなんでかっていうと、このお花、真っ赤なお花なんですけど、これがね、鶏のトサカのように見えるということから毛糸という名前がついた。これが綺麗なんですよ。いや、僕ね、鶏の頭見て綺麗と思ったことはないんですけど、この毛糸の花見たらね、綺麗なんですよ。素晴らしいお花、毛糸、あなたの誕生花です。花言葉は金です。いやー、失礼しちゃいますよね。確かに珍しいお花、珍しい花姿ですよ。奇妙って何ですか。僕は怒ってます。そして調べました。他にも花言葉ございました。系統の別の花言葉は、いやー、いい。そうなんですよ、この花っておしゃれなんですよ。ちょっと最先端のような、言ってますよ、なんつドサカですか。最先端です、最先端、最先端ね、わかります。おめでとうございます。